静岡鹿は、日本の静岡県旧静岡市で、かつて制定されていた鹿である。以下の2曲が存在する。1905年制定。作詞、作曲、田辺智三郎。1937年制定。作詞、大川博士。作曲、新次清。一般的に静岡鹿と呼称されるのは2である。初代の静岡鹿は、 静岡市販学校付属小学校の主事であった田辺智三郎が日露戦争の外戦家として作詞、作曲した楽曲を静岡県が付属小学校小歌として採用し、1905年3月3日の建国時代69号で静岡市家としたものである。この初代市家については、1975年に刊行された静岡大学教育学部付属静岡、 小学校創立100周年記念誌、付属100年において歌詞と楽譜が紹介されている。初代、静岡市歌の歌詞は以下の通りである。1、2、3、4、1937年、尾崎元次郎市長は市民の愛嬌精神寛容を掲げて、新しい静岡市歌の制定を提唱し、市民を対象に歌詞の一般公募を実施した。 8名の審査員により応募があった828編の審査を行った結果、城内西小学校教員の大川博氏が応募した歌詞が採用され、市からの依頼により、東京音楽学校講師の新次清氏が作曲を手掛けて1937年10月21日に、制定、翌1938年1月1日に完成版の楽曲が発表された。 この二代目歯科は長らく市民に愛称され、市内の小学校で社会科の教材として2002年度まで使用されていた副特本は歯科の一節から進みゆく静岡市と命名されていた。二代目静岡歯科の戦立は2015年12月31日に著作権の保護期間を満了している。2003年、静岡市は清水市と新設合併し、新請。 静岡市となった。この際に合併協議会の申し合わせで漁師が完全に対等な立場で合併したことを強調するため、旧静岡市の市相をお呼びしそして静岡市化は廃止されその役割を得た。なお、現在も静岡市民文化会館の中、ホール部隊のドン調には、セリザーケースケが制作した二代目市の歌詞をデザインした作品が使われており、 同会館の公演開始国知事には二代目鹿がアレンジされたメロディーのチャイムが流れる。現在の静岡鹿は2005年に制定された私の町静岡である。合併前の旧静岡市に関連する楽曲としてはイメージソングとして幸せ静岡があった。1989年が静岡市政100周年にあたることから記念の歌として歌詞、曲を公募。 798編の応募作品の中からグランプリとなった詩に風戸信介が曲を付け1986年10月30日に発表された歌は根本光代この楽曲はカセットテープで限定販売された B 面曲はドラマティックサンシャイン同公募で佳作となった詩曲に同じく MIE が歌っているありがとうございます